はいどうも、KK 同好会です。前回、こちら、事務戦を行い、見事勝利いたしましたね。では早速、今回も遊んでいきましょうか。とりあえずはどこ向かったらいいんやろな。あの上のロケット弾おったとこ向かってみる。ここ。あ、いけんな。いけるけど、ちょっと待って。こんな状態ではいかれへんから、一旦回復します。よし、じゃあこの上進んでいってみようか。お、いろいろバトルありそうやな。まあ、いつも通り草むらバトルはカットでいきましょう。そうそう、俺、こいつをちょっと強くしたいの。氷タイプって今後使えそうじゃない？てか、なかなか他で捕まえれそうになくない？だからこいつをちょっと育てたい。まずはこの子に話しかけてみようか。どうせバトルやろ。草むらのたくさん、草むらの探索はしてる？珍しいポケモンがいるかもよ。よっしゃー、対戦お願いいたします。おお、ミニスカートのみさきちゃん、お願いしますよ。なんと相性はまあこっちの方が有利かな。ではまずは粉雪。どうよ、いいね。相手が滑空、これは効果今一つやけど、やっぱレベルが高いか。どうよ、まあこれで倒せたやろ。よっしゃ。みさきちゃんポケモン何匹持ってたっけ？はい、9レベ。なんか技覚えるかな。相手もフロンか。フロン同士での戦いはこっちが勝てると思われへんから、入れ替えよう。どうしよっかな。まあ、わらっちでええか。そら誉れを言ったら、強いけど。まあ。レベル上げの意味も兼ねて。どうしよう。いいや、電光石火。あられか。これでちょっとずつ削られていくねんな。まあ、この間俺の作った戦法やからなんともやれへんよな。よしよし、次でいけるやろ。甘えるって何が下がんねやろ。あ、ガクッと下がんの。ああ、そう。これはまずいな。そんなに一旦の甘えるでそんだけ変わるか。フロンってやっぱ強いかもしれへんな。よし、対戦ありがとうございました。いや、なかなかいいバトルやったんじゃん。次はダブルバトルやんな、これの子ら。じゃあ、このままでいっか。あれ、前までいかなかった。ここ。ダブルバトルは初めて？私たちが練習相手になってあげる。相手になるかどうか。やってやるぜ。いけ、フロン。わらっち。
カレバニ、ララベリー。そうそうそう、このララベリーや。こいつこの間野生で出てきたけど、一回しか会ってへん。レアなんやろな。カレバニ。ウサギと枯葉のコラボレーションや。まずわらっちのこれで下がったやろ。じゃあ行こう。あられ。わらっちは電光石火。どっちがややこしそうやろな。ララベリーとカレバニ。ややこしい方先にやっつけときたいけど、まあカレバニでいいか。自然の力。やばい。あ、でも地震ってさ、みんな食らうんじゃん。耐えろ。耐えたか。そうやな。ナイス。あられだけでも暮らしてくれたら十分や。成長。フロンがこれで体力ほんま戻ってくれたらええねんけど。粉雪、こいつら両方草タイプやろうからな。ただまあ先にやられてまうやろな。おお、フロンの方が先に動けた。これはいいぞ。よっしゃー。効果抜群。効果抜群やけど、あんだけ、あ、いいね。いいね。これで向こう、わざとりあえず一旦は出されへんやろ。粉雪で凍らせれんねんな。じゃあまあもう一発いっとこうか。電光石火の、ああ、いけたか。よっしゃー。経験値も予算稼げたし。やったね。ややこしいな。一応回復戻るか。はいはいはい。戻ってきたよ。さあ今度はポケモン1匹で突き進むか、それとも数で圧倒するか。君はどっちタイプ？そうやね。数、まあもちろん数はいるけど、プラス1匹ずつを強くする。まあそれが一番ね、やっぱり目標かね。カワラベ。おう、ペンギンか。カッパか。カッパやな、こいつ。では攻撃力ガグッと下がってもらいましょう。甘える。あ、意味なかった。特攻や、今の技が。こいつしかも多分水タイプか。ことはこれも微妙か。粉雪。今一つ。この道来てから全然知らんポケモンどんどん出てくるようになってきたな。あー、もう泥試合。うっとうしいな。よし、わらっちに入れ替えよう。攻撃力ガクッと下がって、さらに今のでガクッと下がったから、もうこいつの攻撃力ほぼ食らえへんよな。でも、ああばっかりか。あんまり使ったことない。これでいこう。乱れ引っかき。そう、当たらないんです。使わない理由は。乱れ引っかき、ほんまに当たれへんな。もう次の技覚えるとき絶対乱れ引っかきしてるわ。
物理攻撃来いよ。電光石火。嘘。最悪。引っかく。ナイス。瀬戸芝か。いい、そのままでいこう。わらっち、これと言っていいピンとした技があれへんのよな。そこがちょっとこいつほんま残念。そこがっていうかもうそれのせいで全てだ。ナイス。遠吠え。そんな上げたってしゃあないって。どうせ先制攻撃で倒される。ただ抜き。人の名前か。ただ抜き。おお。ほんまに、ただのたぬきや。何もいじってへんや、こいつ。命中率が下がる。でも当たる。おお、なかなかの攻撃力。やばっ、さっき電光石火しといたらよかった。なかなかギリギリで耐えてくれた。いやー、危なかったねー。俺のポケモン軍団が。で、結局こっち通らなあかんはめなって思ってあいつが歩いてきよるから。そうそう、編集もう何本か動画出したやん。で、その時に、調べたんよ、もう一回この連のゲームがどういうもんか。そしたらさ、なんか、このポケットモンスターデネブ、これって完成しないらしいね。だからもしかしたら四天王まで行かれへんかもな。と思って、どこまで作り上げられてるか分からへんけど、完成版じゃないらしい。で、今後、いつアップデートするかももう分からへんらしい。なんか作る人との連絡が取られへんくなって思ってて。残念やな。こんだけ細かく作り上げられてんのに。まあ、やから、他の、最悪。他のさ、改造ポケモンシリーズって、まあ、いろいろあるやん。だから、まあ、そっちを、やっていこうかなとは思ってんねんけどな。まあ、もちろん、これはいけるとこまで行ってからやで。できれば四天王までは作っといてほしいよな。わあ、全回復。フロンの。よっしゃー。フロンの命が水の泡になったな。吠えるか。吠えるってどういう効果があるのかな。相手を逃げさせて控えのポケモンを無理やり引き出す。野生の場合は戦闘いらんか。俺のこの今の技のこの感じでホエールを使う必要はないかな。おお、700円。さあさあさあ、草むら抜けて、ヒソクシティ。お、新しい街にもう出た。なかなかすぐやったな。
どうする？どっから回ってみる？あ、怪しげな連中がサファリゾーンをめちゃくちゃに。ここを楽しみにヒソクシティに来てくれるお客さんも多いのに、なんてことだ。サファリゾーンか。でも今は入れないと。ポカポカしてると眠くなってきちゃうな。これこれ君、コタチウオを持っとる？わしのドルンと交換しよう。コタチウオ持ってない。あ、この BGM さ、あれやん、ポケモンレンジャーの音楽じゃない？他でも使われてるかもしれんけど、俺めっちゃそのイメージあるわ。ポケモンレンジャーや、ポケモンレンジャー。あれも一番最初に発売されたポケモンレンジャーは全クリした。どんまゆ食べていきますか？熱々だからさらに温まりますよ。はい。うどん。別に何かくれるとかいうわけじゃないかな。有名なんや。なんだって？聞いなかった。この町のジムリーダー、このタイプ。そうやな。でも、釣り竿持ってないねんな。あ、このおじさん、なんかいいもんくれるってさ。絶対釣り竿でしょ。家すぐそこってどこやねん。あ、すぐそこ。ここか。すぐそこはここやろ。おったおったおった。待ってて、おじさんの家へようこそ。うだんよりも素晴らしいものをあげようじゃないか。おじさん自慢の一品だ。金の玉。出た出た。ポケモンあるある。おじさんの金の玉。もう毎回どのおじさんもくれるよね。釣り竿はどっかで氷直しありがとう。なんでこんな子が氷直し持ってるかよくわからんけど。ヒソクシティは周りの町より温度が高いんだ。へえ、ここあったかいね。うち残ったら黙って冷蔵庫のおやつ食べて。同じぐらい女の子もうちのおやつを遠慮なく食べてったけど、子供が羨ましいわ。おばさんは体重がね。なるほど。じゃあここにもリカちゃん来てるんやな。南は緑が生い茂り、北は燃えるような赤。規則の木々は美しい。これぞ芸術だ。よかったかな、ジムのとこ寄らんでも。行く一応。知識強さ、愛情、ポケモントレーナー空間。ジムへようこそ。このジムリーダーはポプラは炎の使い手だ。岩や地面技も有効だな。なるほどね。じゃあ街探索したし、次回こちらのポケモンジム一旦挑戦してみましょう。はい。俺の今のパーティーが、俺さ、これのパーティー何に特化してるやろ。草やんな。虫タイプ、氷タイプ、飛行タイプ、炎タイプか。草タイプには強いわ。やけど後のはあかんよな。まあこいつらに至っては育ててもないから強くもないし、ちょっと炎タイプにも弱いかもせえへん。こんなんもう手も足も出ない、こっちがな。だからやけどまあ一旦このまま挑戦してみよう。
ってことで、次回、ポケモンジム挑戦してみたいと思います。ってことで、以上